こんにちは。今回は刺繍図案の写し方を5つ紹介したいと思います。刺繍図案の写し方は大きく分けて2つあります。1つ目はチャコなどで生地に直接写す方法です。もう1つは別の紙や布に写してそれを生地に重ねる方法です。刺繍した後、図案を取り除きます。直接写す方法は一般的な方法で材料ややり方の情報が手に入りやすく、生地上で仕上がりがイメージしやすいです。一方、生地によっては写しにくかったり、図案が消えにくいことがあります。書いてから時間が経過したり、気温が低かったりすると消えにくいような気がします。こちらの別の紙などを使う方法は、割とどんな生地でも対応可能で、布に直接描くより図案を正確に写し取ることができます。一方、紙などを取り除くという作業が発生するのと、生地上での仕上がりがイメージしにくいです。2つの方法、こちらを3つ、こちらを2つ、使用する道具や使い方の例、利点、欠点などをご紹介します。図案を直接写す方法の1つ目、手芸用複写紙を使う方法です。これは刺繍図案を写す一般的な方法で、本などでもよく紹介されています。実際に写してみます。準備するものは手芸用複写紙、片面のものを使います。図案を手書きで写すときはトレーシングペーパーを使います。コピーして使う場合などはこのまま写して大丈夫です。それからセロファンなど図案を保護する透明のシートです。なくても大丈夫です。これはラッピング用の袋で、私はいつもこれを使っています。トレーサーまたはボールペン。ボールペンは書けるものでも書けないものでもどちらでも大丈夫です。からマスキングテープ。まず図案をコピーするか、トレーシングペーパーで図案を書き写します。図案が写せたら、生地の表を上に向けておいて、複写紙のチャコの面を下にして、生地の上に重ねます。その上に図案を重ね、マスキングテープなどで留めます。その上にセロハンを重ねます。その上からトレーサーやボールペンなどで図案をなぞります。図案が写せました。この方法のいいところは、材料が手芸店、100円ショップなどどこでも手に入りやすいことと、いろいろなメーカーが販売していて、色もいろいろあって、生地の色に合わせて使うことができることです。欠点は、書きずれることがあることです。あと、図案をめくってみないと、写せているかわからない。それから、生地によっては写しづらいことです。ニット、フェルトなど伸びる生地やデコボコした生地などは写しづらいです。図案を直接写す方法の2つ目は、裏から光を当てて写す方法です。トレース台、iPad やスマホ、自然光などを光源にします。自然光では窓ガラスに図案を当てて写します。今日はトレース台と iPad を使ってやってみようと思います。それでは写してみます。準備するものはトレース台または iPad などの光源、図案、チャコペン、マスキングテープです。まず図案を印刷、コピー、トレーシングペーパーで写すなどします。今日は印刷したもの直接写そうと思います。iPad などでしたらダウンロードした図案、写真で撮った図案なども使えます。光源の上に図案を置き、生地を重ねます。マスキングテープなどで固定します。このままチャコで写します。iPad では撮影した写真、図案を撮影したものを使って写します。写真を撮影して編集で露出を上げています。これに透明のもので保護してもいいし、もう今日は直接やってしまいます。生地を写真撮影した図案の上に置いて、そのまま写します。写真のスライドショーにしてそれをストップしています。その他にも画面を固定する方法はいろいろあると思います。写せました。この方法のいいところは道具が少なくて済み手軽に写せること。
直接写せるので図案がずれにくく、写し忘れしにくいこと。複写紙で写すよりも図案を正確に写せることです。一方欠点は濃い色、厚手の生地など写せない生地が結構あります。シーチング、ブロード、ローンなどの薄手から普通地ぐらいの色の薄い生地に向いています。続いて図案を直接写す方法の3つ目はムーンベールという商品を使って写す方法です。こういった目の粗いソフトトレーシングペーパーと専用のペンを使って写す方法です。専用のペンは自然に消えるペンとこちら水で消えるペンと2種類あります。では実際に写してみます。準備するものは図案、ムーンベール、専用ペン、マスキングテープ、それと図案を保護するビニールなど、これを使わないと図案が汚れてしまいます。けれど使うとインクがにじんでしまうので、どっちがいいかは使いやすい方で使ってください。では写します。まずムーンベールに図案を写します。図案の保護にトレーシングペーパーを挟みます。専用のペンで図案をなぞって写します。こういうふうににじんでしまいます。これが嫌な場合はトレーシングペーパーなど置かず直接写します。綺麗に写せるんですが図案に跡が残ってしまいます。この辺りの使い方は別に動画を出しているのでそちらで詳しく解説していますので興味がある方は見ていただけると嬉しいです。では進めます。先ほど写したムーンベールを重ねます。ベールになぞった線をもう一度なぞります。これは表から写しても裏から写してもどちらからでも写せます。このように写せました。この方法の良いところはとても楽で、特に複写紙と比べて軽い力で写すことができることです。またフェルトに書き写せます。このムーンベール自体は手頃な価格で手に入って繰り返し使えるので割とコスパはいいと思います。水で落とせて繰り返し使うことができます。欠点はかなり生地の種類を選び写せる生地の方が少ないかもしれないです。先ほども言ったんですが他に実証動画を上げているのでそちらを見てもらえると嬉しいです。専用ペン以外はおすすめされていないのですがペンを変えるとうまくいくことがあります。それからこのように図案が汚れてしまうこと、あちこち汚れちゃうんですね。これはこう布を通して下のこれ画用紙引いてるんですけど画用紙にもついてしまってます。これも水で落ちます。それから専用ペンが値段が高めです。続いて別の用紙などに写す方法をご紹介します。別の用紙などに写す方法の一つ目は破れやすい紙や布を使う方法です。例として和紙やクロバーさんのピーシングペーパーを使います。では写してみます。準備するものは図案、和紙の時は針と糸、ピーシングペーパーの時はアイロンを準備します。アイロンが使えない生地の場合はピーシングペーパーも針と糸で縫い留めます。マスキングテープも使います。和紙からやってみます。和紙に直接図案を写します。生地の表面に重ねて針と糸で縫い付けます。図案のなるべく近くを縫い付けた方が作業しやすいです。このまま生地と紙を合わせて刺繍していきます。刺繍が終わったら仮留めの糸を外して和紙を破って取り除きます。取り除きづらい時はピンセットを使ったり少し綿棒などで和紙を湿らして取ると取りやすいです。あまり濡らしすぎると逆に取りにくくなるのでほんの少し湿らす程度にします。和紙が取り除けたので続きの刺繍をします。
続いてピーシングペーパーです。ピーシングペーパーはザラザラした面とツルツルした面があって、ザラザラした面に図案を書き写します。写した図案を生地の表に重ねて、中温以下のアイロンで10秒押し当てて接着します。アイロンで接着しました。アイロンはツルツルした面を下にして生地に当たるようにしてアイロンをかけます。和紙の時と同様に刺繍をします。刺繍ができたら剥がして縫い目に沿って破っていきます。どうしてもこういった面の刺繍の部分は外しにくくなります。なので線の刺繍の時か、先ほど和紙でやった時のように線で輪郭を取って破り取ってから面のステッチをするという方法を取った方がいいと思います。図案を写すのに破れやすい紙や布を使う方法のいい点は、比較的どんな生地にも使えることです。こちらはアイロンを使って接着するものなんですが、アイロンがかけられない時は針と糸で縫い留めて問題ないと思います。それからとても価格が抑えられる点です。特に和紙は安く手に入るので経済的かと思います。欠点は図案によっては取り除くのがかなり大変になってくることです。面を埋める刺繍は取り除けなくなるのであまり向きません。線だけの刺繍に使うか、線を刺繍した段階で取り除いて面の刺繍をするなどという使い方をしています。それと破れやすいので何度か針を刺すと破れてしまいます。一度破れてしまうとやり直しが効きにくいです。割と手軽にできるので気に入っている方法なんですけど、この紙に印刷ができたらさらに使い勝手が上がるなと思っています。印刷できる和紙もあるようなので一度試してみたいと思うんですけれど、厚みと価格が少し心配です。最後、別の用紙に写す方法の2つ目は、水に溶ける紙や布、シートシールを使う方法です。図案を写す方法などは先ほどの破れやすい紙などと同じです。それでは写してみます。準備するものは図案、水に溶ける紙や不織布。不織布には手元にはないのですが、キルターズシークレットという商品があります。そして水に溶ける紙や不織布は針と糸で縫い留めます。この紙やキルターズシークレットは図案は直接写すことができます。こちら水に溶けるシールタイプのシートは、これはダイソーさんの商品なんですが、プリンターで図案を印刷することができるんですが、この状態になってしまうとプリンターは使えないので、最初だけプリンターが使えます。それでこれは裏が透明になっていないので、図案を写すには先ほどの複写紙を使うか、光を当ててチャコペンでなぞるか、剥がれやすい透明なものに貼り替えて図案をチャコペンでなぞるか、こういった方法などで図案を写します。なのでそれらの写す道具を準備します。今回はトレース台とペンを使って写そうと思います。他に水に溶けるシールシートタイプのものはスマプリという商品があります。スマプリは印刷はできなくなりました。でも裏が透明になっているので図案は直接写すことができます。そしてマスキングテープを使います。水に溶ける紙から写していきます。これはやり方は和紙と全く一緒です。図案が写せたら和紙の時と同じように生地の表面に紙を重ねて針と糸で仮止めします。このまま重ねて刺繍します。刺繍が終わったら仮止めの糸を取ります。つけて紙を溶かします。糸が多いところはちょっと揉み込みました。それ以外のところはもうすんなり溶けていきます。枝は取れてないですね。しばらく漬け込もうかなと思います。続いてシールシートタイプです。光源の上に図案を置いてシールシートを置いてルチャコで書き写します。そしたら布の上に貼るんですが、このシールの角は丸めておいた方が使いやすいです。他の
和紙とかも丸めておいた方が使いやすいです。剥離紙から剥がして生地の表に貼ります。このまま重ねて刺繍します。図案が全然動かないのはすごく便利です。少し硬くはあります。あとどうしても多少針に糊がついてしまいます。糸にはそんなにつくような感じはしないです。刺繍が終わったら水につけてシールを取り除きます。ぬめっとした感じがします。あっという間に溶けました。糸の間はほとんど溶けてます。先ほどの紙よりずっと溶けがいいです。水に濡らして乾かしました。こちらが紙の方、こちらがシールタイプの方です。紙の方は20分ぐらいつけてたんですけど、まだ少し残ってる気がします。少し長くつけてみようと思います。一晩水につけて揉んだりしてみたんですが、サテンステッチのところとかは紙が残ってしまっています。面のステッチには向かないです。シールタイプは少しつけたら綺麗に落ちました。水に溶ける素材を使って刺繍図案を写す方法の良いところは、比較的どんな生地にも使えることと、用紙を取り除くのが楽なことです。この2つの商品に限っては印刷できることも利点です。欠点は水がダメな生地には使えないということと、それから価格が少し高いです。特にシールタイプが高くなっています。それからシールタイプは針に糊がついてしまいやすいです。以上5つの図案の写し方をご紹介しました。私は主に複写紙を使う方法と和紙を使う方法で図案を写していました。他にもいろいろ取り入れたので、これらも使ってそれぞれいい点悪い点を知った上で上手に図案写しができたらなと思います。それでは最後まで見てくださりありがとうございます。さようなら。